日本茨城県森谷市、松並青葉松並青葉は、茨城県森谷市の町名。森谷市松並土地区画整理事業の施行後の2016年10月22日に、松並屋座愛の屋道場、ため、大日、につつ沼崎、高田目の各一部より、松並青葉1丁目、松並青葉4丁目までが設置された。郵便番号は302-0132。 森谷市東部に位置する。三丁目の一部を除き、森谷市松並土地区画整理組合による土地区画整理事業が施行された。地域の中央を通る遊歩道、松並木公園は旧長市街道にあたる。また、松並木公園の松は幕府の奨励のもと、森谷藩によって1620年に植えられたもので、従前の大技であり、町名にも採用された。 松並の由来となっている。1.2丁目の中心を、明けぼの杉通りが通り、1丁目に、明けぼの杉、公園、西の広場、3.4丁目の西端に、松並木公園、3丁目に、天の川公園がある。東西は松並、南は、東や、松並、北は、松並、筑波未来市等度と接している。かつては、森屋の一部で、 城下町森屋の北側の地域である。2002年2月2日の森屋市市政施行と同時に、全域が松並として分離。松並土地区画整理事業の勘違処分後に、松並青葉として再分離した。また、松並の起立以前より、地域住民を対象とした、旧大技森屋北東部の新大技に対する、アンケートでは、青葉の名称が上がっている。 2020年4月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。2018年7月に策定された森市地域公共交通網形成計画に基づき、2019年4月1日より1年間の実証実験としてモッコバスが地域内を経由。2020年4月1日からは実証実験中の利用状況や利用者意見をもとに運行継続中。 モコバス地域内には、松並青葉1丁目、松並青葉2丁目、松並青葉3丁目、松並青葉4丁目、ヨークタウン前の停留所がある。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。